こんにちは、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ねえ、魔理沙、どうした霊夢？この前お昼にどん兵衛を食べていた時に思ったんだけど、どん兵衛の汁の味が関東と関西で違うように、鉄道も関東と関西で違いはあるのかな？おお、いい目の付けどころだな。実は、関東の鉄道と関西の鉄道では違うところが結構あるんだ。やっぱりそうなんだね。どんな違いがあるのかすごく気になるわ。それじゃあ、今回の動画では関東と関西の鉄道の違いについて解説していくぜ。まだチャンネル登録をしていない人は、ぜひ、チャンネル登録よろしくお願いします。動画の高評価もお願いします。それじゃあ最後まで、ゆっくり見ていってね。関東と関西の鉄道の違いの一つとして環状線の運行形態の違いが挙げられるぜ。霊夢は鉄道の環状線といえばどの路線を思い浮かべる？やっぱり、山手線は真っ先に思いつくわよね。関西だと大阪環状線が環状運転を行っている路線だわ。その通りで、関東で環状線といえば山手線、関西で環状線といえば大阪環状線なんだけど、実はこの二つの路線では運行形態が全く異なるんだ。え、どっちも環状線だから環状に列車を運転しているんじゃないの？山手線の列車は基本的に車庫に入るまではずっと山手線内をぐるぐる走るんだけど、大阪環状線は山手線みたいに大阪環状線内をぐるぐる走る列車だけではなく、大阪環状線と接続している阪和線や桜島線、関西線へ乗り入れる列車も設定されているんだ。そういえば、前ユニバに行った時に大阪環状線と桜島線を使ったけど、帰りに乗った列車の一本後の列車が西九条から大阪環状線に乗り入れて、天王寺まで運転される列車だった気がするわ。しかも、山手線は全ての列車が各駅に停車するんだけど、大阪環状線は各駅停車の列車だけではなく快速列車や特急列車も運転されているんだ。大阪環状線って特急列車も運転されているのね。知らなかったわ。大阪環状線も、基本的には路線内をぐるぐると環状運転する各駅停車の列車がメインで、桜島線に直通する各駅停車の列車、大阪環状線内も、快速運転の阪和線や関西線に直通する快速列車、大阪環状線内は、各駅停車の阪和線や関西線に直通する列車、そして、新宮方面まで行く黒潮や空港アクセス特急の遥かとかも、大阪環状線を経由して運転されているから山手線と違って、大阪環状線はバラエティ豊かな感じになっているんだ。それじゃあ、山手線と同じように来た列車にとりあえず乗ればいいやって利用すると、痛い目に遭う可能性がかなり高いってことね。そうなんだよ。特に、阪和線や関西線に直通する列車で乗り過ごしてしまうと、大阪市中心部からかなり離れた場所まで連れて行かれてしまうぜ。帰宅ラッシュ時間帯には王子駅から和歌山線に直通して、五条駅まで向かう列車が運転されているんだけど、その列車で居眠りして終点まで乗り過ごしてしまうと、和歌山県と奈良県の県境付近まで連れて行かれてしまうことになるんだ。そうなったら絶望しかないわね。大阪環状線はうまく活用すれば便利な路線だけど、乗り間違いや乗り過ごしには注意しないといけない路線ってことね。次に挙げる関西と関東の鉄道の違いは女性専用車両の位置だぜ。あまり意識したことないけど、関東と関西で女性専用車両の位置って違うの？全ての鉄道会社がということではないんだけど、関東の鉄道会社は女性専用車両を編成の端の車両に設定していることが多いけど、関西の鉄道会社は編成の中間あたりの車両を女性専用車両に設定しているケースが多いぜ。そうなんだね。例えば JR 東日本の場合だと埼京線や中央線快速、京浜東北線や常磐線、総武線の各駅停車に女性専用車両が設定されているんだけど、京浜東北線は大船方面側から3両目の3号車に設定されているのを除いて、他の路線では編成の端に女性専用車両が設定されているぜ。思い返してみれば確かに JR の女性専用車両って、車両の端に設定されていることが多かったわね。JR 以外だと東京メトロの女性専用車両の設定がある路線すべてで、先頭か最後尾のどちらかの車両を女性専用車両で運用を行っているし、東武や西武、京急、京成、東急、小田急といった鉄道会社も、編成の先頭か最後尾の車両を女性専用車両として運用しているぜ。もうここまで来ると関東圏の鉄道会社は、基本的に編成の端の車両を女性専用車両として運用していると言っても問題ない感じだね。対して、関西圏の鉄道会社は JR 西日本や京阪、阪急、近鉄、南海などで、女性専用車両が導入されているけど、阪急の宝塚本線と神戸本線、京阪、近鉄を除いて、基本的に編成の中間位置に女性専用車両を設定しているんだ。例えば大阪メトロの主要路線である御堂筋線は、10両編成の車両で運転しているけど、中本川から6両目に当たる6号車が女性専用車両として設定されているぜ。しかも、他の鉄道会社では限られた時間設定されていることが多いけど、
御堂筋線の場合は平日だけなんだけど終日女性専用車両の運用が行われているんだ。御堂筋線は本当にいつ乗っても混雑しているからね。女性の利用者からすると終日女性専用車両として使えるのはすごくありがたいわね。 JR 西日本は御堂筋線のさらに上を行っているぜ。土日関係なく毎日始発から終電まで女性専用車両の運用を行っていて、女性専用車両が設定されているすべての路線で、車両の中間に女性専用車両が設定されているんだ。 JR 西日本すごいわね。でも、編成の中間あたりって階段やエレベーターが近くにあることが多いから、男性は何も考えず乗ったら女性専用車両だったってことがないように気をつける必要があるわね。そうだな、 JR 西日本も含めた関西では気をつける必要があるな。関東と関西の鉄道の違いとして、関西は同じ駅名でも乗り換えができないケースが多いことも挙げられるぜ。そうなの？例えば、新宿駅は JR の他に地下鉄や小田急、京王が乗り入れているけど、それぞれの鉄道会社が隣り合った場所に駅を設置しているから、普通に歩いて問題なく乗り換えられる。対して、兵庫県尼崎市には JR の尼崎駅と阪神の尼崎駅があるんだけど、この2つの駅は直線距離で約2キロほど離れていて、歩いて乗り換えようとすると30分以上歩くことになるんだ。地理を知らずに同じ駅名だから乗り換えられるはずって思っていると、かなり痛い目に遭うってことね。尼崎駅みたいな駅は他にもあるのかな？まず1つ目に、宇治駅が挙げられるぜ。JR 奈良線と京阪宇治線に宇治駅があって、共に鳳凰堂で有名な平等院へのアクセス駅として使われているけど、京阪宇治線の宇治駅は宇治川の東側にあるのに対して、JR 奈良線の宇治駅は宇治川の西側にあるんだ。距離的にはどのくらい離れているの？直線距離では約700メートルぐらいだぜ。京阪宇治線の宇治駅と JR 奈良線の宇治駅で乗り換えようとすると、徒歩で10分ちょっと時間がかかるんだ。それは乗り換えには向いていないわね。二つ目は、兵庫県西宮市にある西宮駅だぜ。JR 東海道本線と阪神本線に西宮駅があるんだけど、JR 東海道本線の西宮駅と阪神本線の西宮駅もそこそこの距離離れているんだ。西宮駅の場合、どのくらい離れているのかな？直線距離だと約1キロ離れているぜ。1キロも離れているの？結構歩くよね？そうだな、JR 東海道本線の西宮駅と阪神本線の西宮駅で乗り換えようとすると、徒歩で約16分ぐらいかかるんだ。ここまで来ると乗り換え駅というよりは、普通に駅間の短い隣駅に行くのとそれほど変わらないわね。他にはどんな駅があるのかな？離れていてややこしいのは難波だな。大阪は食い倒れの街、天下の台所と言われることが多いけど、食べ歩きで訪れる人が多いのは大阪南と呼ばれているエリアで、その拠点となっているのが難波なんだ。難波は様々な鉄道会社が乗り入れていてアクセスも非常に便利になっている。前、一人で大阪に食べ歩き旅に行った時なにわに行ったけど、いろいろな路線乗り入れていて帰りに迷った記憶があるわ。難波には JR の他に大阪メトロや近鉄、南海、阪神が乗り入れているけど、鉄道会社によって表記が異なるからな。JR の場合は JR 難波駅だし、近鉄と阪神は大阪難波駅で、南海と大阪メトロに関してはひらがな表記の難波駅だしな。ちょっとこのあたりがややこしくしている要因になっているぜ。そして、JR 難波駅と大阪難波駅、難波駅は少しずつ離れているんだ。どのくらい離れているのかな？ JR 難波駅と南海の難波駅が一番離れているんだけど、直線距離で600メートルぐらい離れていて、徒歩だと最短距離で移動しても約10分ぐらいかかるぜ。結構離れているんだね。尼崎駅や宇治駅、西宮駅もそうだけど、何話で乗り換えをするなら余裕を持っておかないといけないわね。ここまでの解説で関東と関西の鉄道の違いが分かってきたなと思った人は、ぜひチャンネル登録と動画の高評価をよろしくお願いします。最近北陸新幹線敦賀延伸が話題になったけど、新幹線網も関東と関西で違いがあるぜ。関東は新幹線網が充実しているのに対して関西はそこまで充実していないんだ。言われてみれば、東京駅にはいろいろな方面に向かう新幹線が集まっているけど、新大阪に関しては東京や名古屋とを結ぶ東海道新幹線と、山陽地方だけではなく九州地方を結ぶ山陽新幹線しか乗り入れてないわね。その通りで、東京駅は東海道新幹線の他に、東北新幹線や上越新幹線、北陸新幹線、秋田新幹線、山形新幹線の他に北海道新幹線に乗り入れる車両が集まるけど、新大阪駅の場合は東海道新幹線と山陽新幹線の他に、一部山陽新幹線に直通している九州新幹線の車両しか来ないんだ。大阪も東京に次ぐ大きな都市なのに、どうして東京と大阪でこんなに乗り入れている新幹線網が違うのかな？やはり、東京が日本の首都というのが大きいだろうな。東京には日本の中心でいろいろなものが集まり、
それに伴って多くの人が東京を訪れる。だからまずは地方と東京を結ぶ新幹線を優先的に整備されてきた結果が、現在の新幹線網へと繋がっているんだ。確かに、首都東京へ素早く気軽に移動できる手段を整備することは、すごく大切なことだもんね。その結果、東京はいろんな路線の列車が集まるけど、大阪は東海道新幹線と山陽新幹線にプラスして、九州新幹線っていう形になっているのね。最後に紹介する関東と関西の鉄道の違いは、通勤型車両の座席の違いだぜ。特に JR なんだけど関東はロングシートの車両が多めで、関西はクロスシートが多めなんだ。普段なんとなく乗ってるからいまいち理解していないんだけど、ロングシートとクロスシートってどんな違いがあるの？まず、ロングシートは通路を挟んで向き合う形で設置されている席のことだぜ。クロスシートの車両と比べて通路を広く確保することができ、乗車定員を最大限に稼げるだけではなく、スムーズに乗降しやすいというメリットがあるんだ。だから、利用者の多い路線や乗降が頻繁に行われるような路線に、ロングシートの車両が導入される傾向があるぜ。確かに、常に混んでるようなイメージのある路線の車両って、ロングシートのイメージがあるわね。対して、クロスシートは乗客が窓に対して直角に座るような形に、配置された座席のことだぜ。ロングシートと比べて乗降に時間がかかるけど、乗り心地はクロスシートの方がいいため、乗客が長時間乗るような列車はクロスシートの車両を使うことが多いんだ。なるほど、ロングシートにもクロスシートにもメリットデメリットがあるのね。JR 西日本の大阪エリアを走る車両と、JR 東日本の東京エリアを走る車両を比較すると、JR 西日本は転換クロスシートの車両が多いのに対して、JR 東日本はロングシートの車両が多めになっているぜ。どうして関東と関西で座席の違いが生まれたのかな？利用者の数もあるけど、それよりも競合相手の有無も大きく関係しているぜ。関東も関西も JR だけではなく私鉄も路線整備されていることに違いはないけど、関東は JR の路線と激しく競合するような私鉄路線は少ないのに対して、関西は JR の路線と競合する私鉄路線が多く存在するんだ。だから、競合相手の私鉄に利用者を奪われないよう、車両は利便性や安全性と同じく、快適性を求められていた。そういう経緯があって国鉄時代から、関西エリアにはクロスシートの車両が多く投入されて、それに負けじと私鉄もクロスシートの快適な車両を投入した結果、関西はロングシートの車両よりも、クロスシートの車両が多くなることにつながったんだ。なるほど。関東は鉄道会社同士の競合が少なくて、利用者が多いから快適性よりも乗降のしやすさを重視してロングシートが多く、関西も利用者は多いけど競合する鉄道会社が多いから、乗降のしやすさよりも乗車中の快適性を重視してクロスシートが多いのね。今回は、関東と関西の鉄道の違いについて解説してきたけどどうだったかな？意外と関東と関西で鉄道にも違いがあって面白いなと思ったかな。普段そこまで意識してなかったから、これから電車に乗るときは、今回知った違いを意識しながら乗ってみるよ。そうだな、そういった乗り方も鉄道の楽しみ方かもしれないな。もし、この動画が面白いな、勉強になったなと思った人は、動画の高評価やコメントをよろしくお願いします。まだチャンネル登録をしていないよっていう人は、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。それじゃあ、今回の動画はこれでおしまいだぜ。最後までご視聴、ありがとうございました。